俺たちをどうするんだって？無法の地でも秩序は必要だ。お前らは人を殺しすぎた。ここのボスはそれが気に入らない。悪党はいていいが化け物はダメだってよ。殺してやるよ。お前もな。正体を現せ、化け物ども。うるせえ、この姿のままでもお前なんぞ。おいやめろ、そいつはヒョウだ。不樹子のヒョウかよ。ヒョウさん見逃してくれ。金で雇われたんだろ。やるよ、いくらでも。お前子供を食ったろう。子供を食ったんだな。子供くらい。お前は子供を食った。それが許せるか。こいつらでもなかった。あれから15年だぞ。どこだ？どこにいる？今日は不思議な VTR をお送りしましょう。日本からの映像です。これは妖怪でしょうか。よくできた CG ではないかとの意見もありますが。こいつだ。日本か。そのわけ、そりゃまあ奴が出会ったからだろう。頼んじゃない諸問題までと掛け合わせってのあるのだ。もう会うことをやめりゃそれでことは済むわけだけれど、嫌になるような気がつきゃ二人ぼっちなんなのカルマかい。混ぜるならそもそも出会うな。取説にさどんだけ書いてても虎貴様。やっぱり槍が告げ口しやがったか。お前まだ俺を食おうとしてんのかよ。バーカ。どんな手を使ってもお前を食うのがわしの楽しみよ。わしにはお前に対する憎しみしかねえよ。てめえ。そう何度かやって分かったんだ。槍と同化しなけりゃおめえもただの人間だ。死ね槍が一人でに。クソまた今度殺してやる。何ですかこれは。刃渡り14センチ以上の刀剣の類は規則で私は香港の古美術商。心配ありません。あ、そうですか。
良いお仕事を。西へ行き子供に助力を仰げ。ああ、槍の力を使った後の傷ってバカみたいに治りが早いんだけど、今回は少しかかるな。ちっきしょう、虎のやつ、もう怒ったぜ。妖怪は妖怪、ぶっ倒すしかない。もう情けなんてかけるもんか。変身前の隙が弱点とわしに知られて、牛尾のやつ今頃慌ててるだろうな。見てろよ。バカ野郎、人のズボンにアイスべっとりつけやがって。すみませんで済むか。やめてくれ、子供には。うるせえ。クリーニング代出せよ、100万。子供の悲鳴を聞かせるとは運の悪い奴らだ。助けてくれ、もうしないよ。ダメだ、死ね。わけは知らないけど、それくらいにしといてやれよ。死んじゃうよ。この容器の影は奴か。お前、その化け物のことを教えろ。待てよ、何が何だか分かんねえぞ。とぼけるな。背後に見えるその化け物、お前が飼ってるんだろうが。さあ話せ。たとえ知ってたとしても、こんなことされて喋るかよ。そうか、なら苦しんでから喋れ。右目をかき回されてからな。これは獣の槍。あんた知ったのか。不法術の師匠から聞いたことがある。大昔に作られた妖怪を倒すための槍。500年前に失われたと聞いていたが。うちの蔵にあったんだ。扱えるのか。ああ、槍が教えてくれるから自然にね。少年の助力を仰げとはこのことか。すまん。おい、私の思い違いだった。獣の槍の持ち主が妖怪を飼っているわけがない。無礼を許してほしい。だから教えてくれ。待ってくれ。何が何だか分かんねえよ。とりあえず立てよな。許しがなければ立つわけにはいかない。ああ、もう分かった分かった。私はヒョウというアザナだ。本名は捨てた。化け物を殺して糧を得る不女子には必要ないからな。化け物を殺す。頼む、教えてくれ。この化け物について。それでこいつがどうしたんだ。私の人生を変えた。言ってくれよ。いってらっしゃい。ねえねえ、お父ちゃん、今日も遅くなる？この前買ってもらった靴、お父ちゃんとお外に出るまで取ってあるんだよ。そうか、じゃあ早く帰ってくるぞ。はい。あ、そうだ、最近変な獣が出るそうだから戸締まりはしっかりな。はい。以前の私は幸せだった。妻ハイフォン、5つになる娘レイシャを心の底から愛していた。だが、おいハイフォン、ハイフォン。妙だな。だが妻は答えなかった。そして闇の中から突然そいつは現れた。レイシャ、アイフォン。
大将あの日以来私は変わった。それまでの全てを捨て厳しい修行に身を投じた。あいつをこの手でぶち殺すために。この人は俺には考えられないすごい人生を送ってきたんだ。そしてついにここにたどり着いた。でも槍を抜いて解放するまでトラは500年うちの蔵にいた。この人の家族を殺すなんてできるわけがない。この人に言わなきゃ、写真の化け物はあなたの家族を殺したやつとは違いますって。何か知っているのか。どんな手を使ってもお前を食うのがわしの楽しみよ。ひょっとしたらうまくトラと折り合っていけるんじゃないかって思ってたのに。わしにはおめえに対する憎しみしかねえよ。あっけなく裏切りやがって。あいつがこの人にやっつけられたら俺の手間が省けら。その化け物知ってるぜ。俺も手を焼いてるんだ。やっつけてくれよ。あいつが悪いんだぜ。出てこいよ。話は聞いていたんだろう。こっちも手間が省ける。人間のくせになかなか腕が立ちそうだな。おめえ笑ってんのか。死ぬほど会いたいと思っていたやつにやっと会えたんだからな。お前はあの時見た影にそっくりだ。ごちゃごちゃ何抜かしてやがる。わしはただわしに喧嘩を売ってくるやつをぶっ殺すのよ。俺も手を焼いてるんだ。やっつけてくれよ。たかが人間のくせにここまでやるとはまずったな。おはよう。おはよう。何その傷。また喧嘩？もしかしてまた化け物と戦って。そんなことねえど。どうせ今日帰ってくる情けない通知表のことでも考えてたんでしょ。何を。うるせえよ。無駄だ。女の神とワイヤーを寄り合わせた縄だ。私を人間と侮ったのがお前の間違いよ。愚かな。お待ちかねの通知表を返すぞ。じゃあ男子からな。青月牛よ。青月はい。やつめ結構粘りやがる。でももうすぐだ。もうすぐ敵は撃つぞ。レイシャー iPhone。 ちくしょう、油断したわ。わしとしたことが戦いに夢中になって結界を張られるなんてよ。くらえ稲妻を金鶴。くそ、妻子の敵死ね
なんだよ、さっきからついてきやがって。別に。勝手にしろ。さあ、私をぶっ飛ばしてごらん。ほら、悔しいでしょ。ぶっ飛ばしなよ。そしてついでにあんたの心に引っかかってるものもぶっ飛ばしなよ。私はなんであんたが悩んでるかは知らないわよ。でもいつも走り出してから行き先考えるやつがじっと悩んで塞ぎ込んでるなんて変じゃない。ぶつかんなよ、あんたが今一番やんなきゃと思うことに。そしてそれでもダメだったら私がまたぶったたいてやるから。変だよな、やっぱ。サンキュー、中村。くそ、最後だな。おとなしく死んでいく。待ってくれ。しめた。この男の注意がそれれば反撃を。待ってくれ、こいつはあんたの仇じゃないんだ。何？こいつは俺が獣の槍を抜いて解放するまで500年間うちの蔵にいたんだ。だからあんたの奥さんや娘さんを殺したのは別の化け物なんだ。ごめん、もっと早く言うべきだった。でもあんたにこいつがやっつけられりゃいいと思ってる。ふざけるな。日本まで来てここまで追い詰めたんだぞ。それが違うだと。いや、こいつに違いない。こいつだ。いや違うって、氷山。ほら、俺がトラにやられた傷、氷山と違うだろう。4本と3本な。だからこいつは違うんだよ。誰が助けてくれなんて言ったんだよ。うるせえ、俺だって助けたかねえや。でもこの人はお前がやってないことでお前を殺そうとしてたんだ。そのことは俺が一番知ってるんだよ。だからといってその妖怪をかばう価値があるのか。知らねえよそんなもん。俺はただ間違ったことが大嫌いなんだ。氷山、俺をぶっ飛ばしていい。だから考え直してくれ。うるさい、信じられるか。また違うだと。15年探してきてまた違うだと。レイジャー、ハイフォン。私の怒りはどうなる。追って追って追ってきて敵どころかこの妖怪をも殺せず、それで引き下がれるか。でもこいつはあんたの仇じゃないんだよ。うるさい、そいつでも歌の限り私の怒りは収まらぬ。氷山、やめてくれ。機械駆逐15来商法。動けるか、下がってろ。おめえなんだよ。なんでわしを助けようとするんだよ。おい。助けてもらったから。なんて言った。お前には結構助けてもらったからな。って何すんだよ。いらんことすんなよ。おい、地獄へいいね。氷山、何にもやってねえ奴を殺すのは敵討ちじゃない、ただの殺しだ。そんなことで死んだ子が喜ぶのかよ。違うんだな、お前を撃つことは。ただの殺しか。分かっていたんだよ、私には。気がついたか。いって王宮だからな。しかし無茶な子供だ。私の武器の前に立ちふさがるなんて。参ったな。違うよ。
俺は筋が通らないことが嫌だっただけさ。それにさ、責任上こいつは俺がやっつけたいんだよ。なんだと。お前のような生き方は早死にして地獄行きだ。それじゃ地獄でハッピーになってやるさ。ということでこいつの処遇は青月牛尾に任せよう。悪いことはするなよ。帰るのかい、中国へ。しばらく日本を探してみようと思う。ここには様々な化け物が中国からも来ているしな。そいつのようにトラが獣の槍は化け物を引きつけるとしたら、私の仇ももしかしたらこの地に。私もすでにその槍に引かれた化け物なのかもな。待ってくれ、獣の槍のことをもっと教えてくれ。それはおいおいお前自身で知ることになるだろう。また会おう。大きなスイカ、これどうしたの？お前にって牛尾ちゃんが持ってきてくれたのよ。もう少しで嫌な奴になるところだったってよ。お前何かしてやったのか？そっか。あのハンバーガーってのはうまいよな。おめえなんかよりきっとずっとうまいぞ。だからしばらくは食わないでいてやれ。